本日ゴールドジム宝塚店初めて行かれたと思うんですけれども、宝塚行こうと思ったんですか？今日はね、店長の津坂さんがいてるということで、はいはい、津坂さんにも会いに行きたいということで宝塚にしようかなと思ったんですけど、なぜ彼なのかっていうと、はい、まあ、先日、まあ、僕は出たマッスルゲート関西新人戦のステージで一緒にポージングを取ったという中だから、ずっとそのバックステージで隣同士でずっと待ってたっていうので、ちょっとこうお話しさせてもらったりしてる中で、宝塚店店長してるっていうことやったんで、じゃあこれはぜひ一回会いに行かないといけないということで、はい、まあ、それも一つ目的でしたね、うん、はいはい。で、実際オフの店長を見てどんな印象を持たれました？でかい。でかい。確かにでかかった。でかい。やっぱりコンテストの時はやっぱり絞ってきてるから、多少こうカットが、ね、筋肉が分かる部分があったんですけど、多少まあ 6,7 キロ増えたって言ってたね。確かに言ってましたね。だからそう考えると今何キロ、75キロリミットで言ったら80キロ超えてるもんね。そうですね、やっぱでかいわ。あ、俺が今68だから12キロ以上違う。はい、でかい。でもすごい高青年というか、ああ、確かに、ね、すごい有事に自己紹介してた。腰も低い感じで。俺そっちのけで自己紹介してた。でもいい子ですよ。そうですね、うん、若いと思うし、ね、はい、うん、ちゃんと案内もしてくれたし。そうですね、堪能してください言ってありましたね、はい、堪能させていただきました。今日は背中だけだったですけど、はい、はい、初めて宝塚店行ったということで、お店違うな、店舗としてはどんな感じの印象ありました？印象はすごく一言で言うと、また来たいなっていう感じですね。まあ、新しい、できて新しいっていうのもあるし、すごくこう綺麗で、あ、確かに、フリーウェイトで、はい、マシン、背中、胸、腕って完全にこうセパレートされてるところが分かりやすかったです。初めてなのにどこに何があるのかって、はい、一周回っただけで大体把握できたっていうのは、もうメンバーとかはそのお客さんに対してもすごく親切な配列だなという感じはしたので、すごく好印象。そうですね。で、まあこれはどこの店舗でもそうやけど、はい、まあ、自分のね、いつも行ってるところにも、いつも行ってるところにないマシンがあるっていうので、また来たいなっていうのはある。あ、で、今日背中ということやったんですけど、なんか良かったマシーンとかありました？サイベックスのローイング、ほうほうほう、多分あれカラスマ店にもあるんちゃうかなと思うけど、グリップが4方向に分かれてるんですよ。はいはいはい、はい、ありましたね、あれのワイド、はい、あれはすごくこう意識しやすかったし、はい、あっこから背中が痛い。もうすでに背中痛い、背中痛い。で、あとはラテラルローかな、はい、シーテッドでやるやつは、はい、座ってやるやつ結構好きなんですよ僕。ほう。昔新日本プロレスの練習風景で、はい、佐々木健介選手がシーテッドローイングをマックスでガンガン引いてた。ほう。それに憧れたっていう記憶があって、好き。感化されやすい。なるほど。なんか、まあ、背中以外で他にこれやってみたいなというようなマシンとかあったりしました？今日はもうちょっと背中っていうのと時間もあんまりなかったので、その
ゆっくりは見てないですけど、やっぱ胸ハンマーの、はい、ワイドのラテラル、アイソラテラルか、あれ好きでやってみたい。なるほど、はい、あれは好き。あと何があったかな。あれ座ってやるあのサイドレイ ズ、はい、あれサイベックス、あれどこのやつかな、とその横にあったあのぶっといあロバロバっていうの、はい、あのフライフライね、はい、あれは見たことないな、今まで行ってきた店舗の中で。ああ本当ですか。ある、いやなんか市民体育館でああいう感じのが昔ながら。そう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 。なるほどですね。ゆりなんかある？あのハックマシーン。はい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 、はい、あれ背もたれ長めの足場も結構広く取ってある感じで。あれはかっこいいな、なんか見た目が。マシン自体がなんかかっこよさそうに。ハックマシーン、ハックスクワット自体はあるけど。こじんまりしてるからね。そう確かに本当に。いい僕。なんかありました？あのあれクロスフィット。クロスフィットのジム。はい。クロスフィット一回してみたいんだよね。そうだな。でもまあとにかくあの。ゴールドジムは店舗によってその特色があったりマシンがあの違ったり、まあそのメーカーも含めて違うのが置いてあるので、何々店は胸のマシンが多い、はいはい、何々店は足がいいよとか、そういうあの分け方ができるので、はい、たまにこう休日なんかは遠征したりするのすごい好きですね。なるほど。だから今まだ行ってないところが、関西で行ってないところが、はい、灘店、灘で奈良、奈良で兵庫、あの神戸、はいはいはい、新神戸かな、3つやな。ああ、3つやん。関西で何かあんの？高槻、京都が今出川からすの2条で、立東、梅田中之島十三、重曹、新神戸、元町、灘、宝塚、12個。あと3つやん。すごい。あと制覇まで3つやけど。目指しましょう。奈良がちょっと遠いな。確かに。まあでもまた、ああだから他のその店舗まあ何個か行ってるけれども、みんなの中でもしこの店舗はここがおすすめですよとか、こういうマシンおすすめですよっていうのがあったらぜひコメントください。ああいいですね、はい、そこをまた行ってみたいと思うので、逆にここが良かったよとかっていうのはまたこっちも発信できたらいいなと思うし、はい、ぜひ。ちなみに宝塚店一番良かったって言っても、今日まだ背中しかしてないけれども、そのサイベックスのローイング、はいはい、とあれだ、ストライブのアームカール、あやりましたね最後にね。 あれは初めて触ったな。あの鈴木雅史選手がよくやってる、はい、なんかね動画でやってるの見ますね。あれは良かったね。ねえ、なんか普通に入りましたね。入った、意識もしやすくて、うん、1種目4セットしかしてないけど、なんかもう今痛いもん。やっぱり違う刺激を入れていくっていうのは大事、毎回同じのも一つですけど。そうですね、まあ中級者から上級者、上級者の人はもう思いつきでやってもいいぐらいの、あ、うん、感じで思ってるんで、はい、で一応、まあ、上級者って自分で言うのはよう言わんけれども、もう10年以上やってるので、はい、そろそろそう思ってもいいかなと思って、今
ろんなマシンをというかメニューを毎回変えて思いつきで今日はやりました。はい、なのでローイングラット、ローイング、ローイング、ローイングラットみたいなバラバラでもそういうのがいいのかもしれないね。まあね、こうね、同じのやってね、マンネリ化するよりか、そう今トレーニング内容だけを言えばマンデルブロトレーニングっていうのをやってるので、まあ、またそれはおいおい、あの成果が今成果をやり始めたところなので成果が出始めたらまたあのどんなもんかお伝えしたいと思います。最近流行ってんのかな、みんなやってんのかな、知らんかったでしょ。知らないですね、もう初めて聞きました。マンデルプロ、まああのまたおいおい発表します。発表って言ったら、マンデルプロジェクトがどういうものなのかという、はい、発表って言ったら変なんだけれど、まあまたあと感想というか、はい、結果をお知らせします。はい、はい、ということでじゃあ締めましょうか。しまった、やってしまった。